連チャンするね。嘘でしょ。おーあれすげえ。このぐらいは簡単なんだよ。素晴らしい、もう2000万になった。今はムーだったよ。さあということで、いよいよ最終戦のお時間がやってまいりました。おっす、静かですね、もうさっきので抜け殻になっちゃいましたね。ちょっとね、言わないけどなんかアピールしてるのがあるから。なんですかこれ。おおお、なんだこれは。お改装列車。はい、改装。私の著書でございますね。昔ぶっこ抜いた攻略法の話とかいろいろあります。それなんか不正したなんか証拠になってないでしょうか。大丈夫ですか、さっきのセンチュリーの。時効です。時効でしょうか。はい、よろしいですかね。こうアピールしてるこう2人いるんですけど、 そちらの皆さん。おサントリーだったんですか。レインボー芸術レインボーね、レインボーボスでね。翔平さんはアピールは単行本ね、置いてあるかってことは僕のないんですよ。あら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 。途中集計しましたところ、全ての皆さんに優勝の可能性があります。ここが大事なんで、逆転の可能性がないルールではございませんので、はい、ちなみにボスさん、はい、あなたぶっちぎってるんで、はい、ボスさんはですね、はい、もしかすると、こちらの指定した台を打てっていうことになるかもしれませんが、怖いルールだということなんで、はい、最終戦自由に、できれば違う台を打って最終戦、はい、いいですか、はい、いいですか、はい、いきますよ。それでは最終戦スタート。さあ行け、行け、早く行け、電子版もあるよ、早く行けよ。何言うのかな。さあ何言うてばいいんですかね。変なあのネタが使えるだけやめてくれ。はい、ネタ禁止。うわどうしようかな。マリンバちょっとやりたいんだよね。当てますね。でもいいな。いや、あら中央に着席。あれ椅子が上がんない。あ中竹選手は何なの。うわゴッド取られちゃった。私は皆さんはあの決めが早い。ゴッド取られたな。アニマル兄さんのぼやきが聞こえてしまいました。ちょっとビクビクしながらゲットしちゃいました。ダブルチャレンジ天使で1回 AT 引くまで打とうと思ったんですけれども、天使状態で、なんか後半に向かってリセットをしたら天使から悪魔に変わっちゃってるんですよ。だから自分はちょっともう一周打ちたかったアロさんマシンガンバージョン行きたいなと思います。いや俺ゴルゴ打ちたいんだけど、やっぱりゴルゴにしようかな。まあいいや、アラジンか。いやまさかの道狙いで。おっとアニカスさんまだ台が決まっていない。大丈夫ですかね。闘魂継承来ましたね。はい、元気があれば何でもできる。いくよ。じゃあ私はもう初代ゴッド行きます。懐かしいですね。今日これで出せればだゴッド引いちゃえばいいんですよ。ただねこのスタートのモードが低いとどうにもならないんで、ちょっとリセット入ってたら、あ入ってないなこれ、静かだな。あらバイーン、これ、ね、リセットかかってんリセットですね。あ、はい、リセットですか。あらあとは実際のモードがどうなのかっていう。そうですね、出た初代ゴッドですね。これやっぱ打って欲しかった台なんで。でももうモード低いなと思ったらやめますよ。ああ、そうだね。はい、あの地獄とか通常でいくら回したって当たんないんで。はい、ちょっと楽しみ。これゴッドゾロイみたいですね。まさかそうやってねえ、まさかのみたいな。そうやって消しかけるわけですね。やめさせないように頑張ってください。はい、本当ね、こいつがデビューした頃許せなかったんですよ。まず有効ラインが平行の上中下段の3ラインのみだし、ボーナスもない。そんなのおめえパチスロじゃねえと思って、でゴッドゾロイも引いてしまえば5000枚、そんなねえバカな台があっていいものかということでね、こんな台もう打たねえ
ってもう決めちゃったんですけど、それからね、まあ、何日か経った頃に、まあ、一応パチスロライターですから、こういう色もんでも否定するにもね、やっぱ打ってみてからだろうということで打ってみたんですよ。そしたらね、1万円そこそこでゴッドゲームが当たって、で3年ぐらいしたのかな。でまあこれでちょっと遊べるわなんて思ってたらゴッド引いちゃって、でゴッド引いた後にまあ打ったら、まあいくらか削られたんだけど、そこで逃げたんですね。でもう勝ち逃げして二度と触るまいと思ってたんですけど、もうね忘れられなくなってた、その頃には。ああ明日も打ちたい、今すぐ打ちたいなっちゃって、打つようになって、押したらさ、まあ、奇数巡目。これ長いな。50ゲームでもまだ、高モード下が出るんで、これ、モードいいかもしれないですね。ほんでもう、我慢しきれずに、打ち続けちゃったわけですよ。そしたらね、なんだかんだで1ヶ月2ヶ月ぐらいで150万ぐらい負けちゃったんですよ。うわやっべー、やっぱやんなきゃよかった。お来ました、誰かビビらせたいな、誰かビビらせたいな。大崎さんいない？ちょっと何が起こってるんでしょう。尾崎さん、はい、長年この業界にいますよね。います。それでも知らないですよね。ゴッドの窃盗ネタ知らないですよね。知らない。じゃあもう完全に時効なんでお見せします。え、行きますよ。ガチで行きますよ。行きますよ。おう、え、何それ。え、何なの今これ。フリーズの。え、すごいなおい。って何でもないんですけどね。今の何なの今。心臓チャンスって演出あるじゃないですか。ドックンドックン。あれの最初のあれが三ショートしてブラックアウトしてドックンドックンになるんですよ。あ、うん。それでちょっと誰かをビビらせたいなと思って。いらんこと知ってんのえ。びっくりしたわ。よかったっていうか、セットネタじゃないですよね。はい、全然。はい、これ今暴露したらどえれことになるかな業界が。あ、よかった。お粗末様でした。いや、これあの今のゴッドではそういうのできない。できないですよ。できないですよ。このやつだけ。はい、そうですね。あの心臓、はい、おそらく。そうです。知らんこと知ってるわ、本当に。余裕こいてる場合じゃねえから。そうですね。当たってる人いるから。します。あ、すげえ、みんな当たってる。ね。お、外れ引いた。新谷さん、早速。ただこれが。あ、6だったら刺さりますよね。忘れちゃったん。あ、すげえ間違えた。あ、30だ。
ラッキー。あー、まあまあ6なら大体単発か三連っていうのが初代の獣王のあれですね。これ入ってんじゃないか？入ってないかな？入ってますね。入ってんじゃねえかって、さっきので10枚だったからマングーで入ってるけど、まあ長いんだよねあれがね。全長が結構長いんですよ。多分入りますよね。10か。お、ま、え、じゃあ最初に引いたやつがあったか、あったんだ。やっぱりボーナスかもっつって割と早く2回外れ引いたの、両方だから当たってたってことだよね。だから3連と、だからこれで終わりか、これで終わりか、もう1回来たら6連だからもう一ついくつ。あ、また30だ、すごいラッキー。単発と3連ってことかな。あ、もしかしたら6連かも。めっちゃ面白そうですニアさん。面白いです。ねえ、なんか連チャン最初に外れ2回引いたんですよ。うん、で、あ、2回分があるってこと。そう、だからその2回分で、うん、多分これ5連目なんで、うん、もう1回あるんじゃないかなと思うんだけど、6ならね、6じゃなかったら5連で終わるかもしれない。すごいラッキーな、30が多い。お、1000枚になった、1000枚超えた。あ、なんか引いたっていうかボーナス。なんか忘れちゃったよな。ニアさんこれ何回目よ。え、今18,000枚。嘘嘘嘘、ちげえよ。あ、でも1450。え、早っ、1400枚。なんか最初にポロポロってなんか引いたハズレが両方とも入ってたから、うわっす、で両方3連だったみたい で30が多かったんですよ。いいね、すげえラッキーみたいな。さすが6、見せつけながら当てのまえをするニアさんです。頑張ってください、逆転あるから。はいはい、逆転あるぞ。よかった、楽しい。はい、行きます。この台にはね、苦い思い出しか実はプライベートではなくてですね、寝台の模索の、仕事を当時ね、この台がある頃にしていたんですけれども、それでね、トータル30万ぐらい負けたっていうね。まあ当然ね、そうなる分爆発力があって、この台はまあストック機なんですけれども、当時のね主流の、レア子役からのボーナス当選とは真逆で、ハズレを連チャンさせることで、ボーナスが放出されると。
で、連チャンゾーン中は少ないハズレの連チャン数で、ボーナスが放出されるので結果的に大連チャンにつながるよという感じで、ハズレを連チャンさせていくと今みたいな煽りが増えてきて、規定のハズレ連続回数でボーナスが放出されると。このね、告知ランプのトナカイもなかなか可愛いんですけれども、この横向きのトナカイが結構好きで、でさらにこの機種って結構ね、あのハローサンタっていうのはあのシリーズで出たんですけれども、いわゆるリアルなクリスマスの時期にね、高設定が入りやすかったので、あ、これ入ったのかな、よく打ってましたね、入ってないか、あ、入りました、よっしゃ、これでストック放出でボーナス確定したらチャンスランプ、ゴーゴーランプっぽいのが光ります。あ、ビッグだ、これ意地悪制御あんのかな、結構よしよっしゃ、これはもうちょっとね、ビッグ中の打ち方なんか忘れちゃってるんで、ハローサンタマシンガンバージョンの操作士です。結構シンプルですね。てかリプレイ外し手順書いてないで、さっき言ったようにこの天井っていうのが外れの回数ですね、外れの回数天井があって、最大でも18回連続外れれば、ボーナスは放出されるよと、そういう感じです。で、連チャンゾーン中は外れの連チャン回数が低いのが選択されやすいので連チャンする。ビッグ中はまあメイン子役の払い出しが6枚で、確かそんなにねリプレイ外し効果はなかったような気します。でもしかしたら逆押しフリーでリプレイは外せたかもしれない。でこの台の面白いのが、もともとこのねハローサンタっていうノーマルタイプがこの、台の前に、登場していて、それはねただの純粋なノーマルタイプだったんですけれども、そのマイルドなノーマルタイプと全く真逆だよっていうことで、このサンタがマシンガンを持ってるっていうなかなか際どい、パネルになったというね、そういうなかなかセンスある機種名なんですよね。レンちゃん止まらないですよこれから。ハローサンタとかよく座るね。これねあのマシンガンバージョンめちゃくちゃ荒いんですよ。荒い荒い、うん、だこれ一発状態かませば優勝も狙いじゃないですか。これノーマルっすか。いやいやノーマルでも爆裂ストック機なんで。そうやね、僕 B しか打ってないんで。ただのハローサンタはノーマルなんだけど、ノーマルってかノーマルタイプなんだけど、サンタがマシンガン持ってるイコールめちゃくちゃ爆裂するよっていう、センスある台だと思う。これはちょっとわかんない。新谷さんもさっき当たってなかったですか、うん、当たったよね。当たりました。あ、後半戦はサバちゃん30で今まだ入ってるんだけど出てこない。いきますよ。お、結構400枚も出た。早い、外れ、1-2 ゲームのやつ。ああ。結構短いゲーム数選択された場合、はい、もう1ゲーム目からとかでね煽りが来るんで、この外れのボーナス放出ゲーム数っていうのは毎回ね子役引くたびに選択される感じなんで、高設定ほど短めが選ばれやすいのかな。さあ、あのね迷ったんですよ。まあこの時代の爆裂 AT 機、まあこれちょっと後なんですけど、アラジンエースかコンチ 4X か迷ったんですけど、まあここにはなんとチャンピオンロードという、まあ確率は鬼引くなんですけど、僕はやっぱりそれを引いちゃう剛腕を持ってるんで、それで頑張ろうかな。あと、まああの、レギュラーのあれですね、三択、押し順当てですよね。
あれ3連続当てればいいんでしょ。はい、頑張ります。パスするはビタ押しじゃなくて引きで勝つということを改めて証明したいと思います。頑張ります。さあ元気ですか。から元気じゃないよ、言っとくけど。はあ、ワンツーデンデデデね、懐かしいなこのガラケー、ね、この野郎いいね、なんか元気出るな、やっぱり猪木さんの声聞くと。はい、元気ですか。まあまあベルでしょ。はい、リプレイか、この野郎やれるのか、おいさあ、アニカスさんだけ取り残されてますけど、おい兄さん、えい、取り残されて一人だけ、え、一人だけ取り残されてるよ。みんな見せ場それなりに出始めとるぞ。 やばい、ダメよ、ちょっと道でもやってください。いや、もう道が、もう道狙いですよ、もう道の台なんで、道狙いですよ、はい、もう本当に。さあ、これは後半戦派手な戦いになりそうで楽しみです。とにかくとりあえず化け引いて押し順当てして AT 入れてっていう感じかな。ねえ、本当に。いや、でも正直言うと、まあ、超ディスクでなんかもうすっかりなんか割とメンタルズタボロにされた。ねえ、ダメダメ、そんなんでペース崩されたらダメだ。いつものペースで、ね、自分の引きを、ね、もうてめえの力で勝ち取ってみるよ、本当に。あ、まあ弱チャンス目ですね。うん、おこれ、これはどうですか？これはちょっとあれだね。いくぞ！いくぞ！バカ野郎だよ、本当に。ああ、そうか。いや、どうかな。ボーナスはないな。全然リプレイ揃わないんで、RT 入ってないんで。あれ？あれ、これチャンス目じゃなかったっけ？違った？違った？ダメか。これ、あ、お、来た！これは、これボーナスなのか、これ。もうギブアップだよ。もうギブアップだよ。はい。あれ？え、マジか。ダメか。ダメだったか。あー、ダメでした。残念。そう。あー、まだ。速攻で引きましたよ、チャンス目。今度こそは。いや、ちょっと薄いかな。シャッシャッシャッ。さあ、ラスト、いくぞいくぞ。おーし、やりました。ボーナスか、ボンバイエー。あら、はい、お願いします。さあ、ビッグ中に急
今日チャンス目引くよ。ビッグ中にリーチ目止めるよ。ファイファイ。いやいいですね。やっぱスイカが出ないと増えないね。うん、ベル6枚だからな。 BB 中はダメだ、全然増えねえ。やべえ、パンクしそう。マジか、これやばい、パンクしそうなんだけど。マジでちょっとパンクしちゃいました。嘘だろ、259枚で B タイプかよって。ああバックしちゃいました。まあでもとりあえずこの広角で何かを引く。あら、ちょっと待って、いきなりチャンスに引いたんですけど。ダメダメダメか。いや、あ、おお、これ当たってる当たってる当たる。マジでボーナス。嘘、1ゲーム連したってこと。じゃあはい、1ゲーム連でございます。多分もう1ゲーム連だから、1ゲーム目でチャンス目出て、 あれでもう当たってたんですよね。チャンス目というかリーチ目になっちゃうんですね。よし、頑張るよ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 。ファイッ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 。もういいって。とにかくとりあえず闘魂チャンス入れないと。兄さん兄さん、見せ場あったか。見せ場、あの1ゲーム連じゃない、揃えたのは12ゲーム目だけど、1ゲーム目にあのチャンス目というか、まあリーチ目、結果的にリーチ目だったんですけど。それなんかフラグがひっくり返ったりしたら道みたいになってたやつじゃねえの。いや、あ、ひっくり返ってたね。そういうのあるよね。ビッグビッグだから。ビッグビッグやったね。そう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 。絶好じゃないですか。まあね、でも結局まだ AT 入ってないの。まだ入ってないね。もうボーナスで増やしとるね今ね。そうだ、今のところ。よし、期待しとる。この高確率状態でチャンスに引っかからないと。今って超つまんないと思うんですけど、たんま出たのめっちゃすげえした、ね。まあゴルゴ、まあ、打つんですけども、ちょっとすごいさっき前半戦が勘違いをしてまして、いつも普段ガラパゴスは全台6で営業しているということで、完全に全台6だと思ってたんですよ。そしたら今日はバトルだから全6じゃないということらしいです。なので朝一の立ち回りから間違ってたということですよね。だから銭形とか金パルもそうじゃなくて、だから全6でないんであれば立ち回り変わってたんですけども、ゴルゴチャンスこの AT に入れたいっていうだけで打つのもなんか、まあちょっともうちょっと打ってからまた考えます。自分の引きを生かすならメフィストっていうのがあるんですけども、あれレギュラーボーナス引くと、ほぼじゃねえか、まあ、設定にもよるか、すごい爆裂するんですよ。ただね、実戦で引いたことがないんですよね。あれって純粋にレギュラーボーナスを引くんじゃなくて、次に出るボーナスが決まってて、だから前に打ってた人の引きになっちゃうんですよね。次のボーナスが化けかどうかっていうことになっちゃうので。あ、入ってる。あ、え、サバちゃん、あ、6だあれ。あ、でもそうか、設定変更の可能性があるのか。だから6とは限らないけど、でも外れ引いて入ってるから、まあ高設定の可能性が高いよね、合格とはいえ。あの男に連絡だ。来た、あの男にね。ここでリプレイが止まれば入った、入りました、入りましたよ。さあどうだ、俺は演出見るか。ここはまあ7でいいのかな、7にしてくんねえかな。あ、まあまあ、はい、7ですね。これ以上俺に関わるのはよせ。はい、かっこいい。そうか、俺の背後に立つな。かっこいいね、あの俺の背後に立つな、かっこいいのよ。ボタンビッグ、はい、ボーナス、ビッグボーナス、ビッグ、はい。
ちょっとの出すの遠慮してもらわないと。遠慮した方がいいですか。番組的には若干のそうなんですよね。どうすればいいですかね。ロングエティ入ったらあのアニカス兄さんにあげるって。あ、そう、あげるという選択肢もあるんですね。はい、分かりました。でもお見事ですよ。お見事です。これはもう素早い41ゲームの渡り。頑張ってよ。なんだったら最初からいなかったことにしてもいいですよ。全部カットしてもらって。そうだね。10% の才能と 20% の努力、30% の臆病さ、残る 40% は運だろうな。ここにリプレイ止まります。さあ、これが何かなんですよ。ここでゴルゴチャンス出たらかっこいい。あ、ボーナスや。バケ、やっぱりバケ引くんだ。バケただね、これね、6かどうか分かんないんで、バケ引いてどうなることなんだよな。強いな、引きがおかしいんだよな。さあ、このレギュラーボーナスが終わってからの一発目です。そこで始まるかどうか。じゃあカメラ目線で決め台詞を言いながら叩こうかな。このぐらいは簡単なんだよ。はい、入らなかったマジかよ、ここで入らんか。じゃあ6ではないな、多分ね。なので降格終わったぐらいで移動しないといけないかな。つうかガラパゴスさんに来たの2回目なんですけど、去年、グランドオープンのするちょっと前かなに来て、まあ動画撮影してたら、あ、めちゃくちゃ引くんですよ。このお店でとんでもなく引けることが分かったんで、今日も同じ感じだと思います。何言っても出ちゃうんじゃないこれ、本当に。うん、100超えたのでやめるんですけど、どれに移動するか悩むな。吉宗かな。ほんと当たんないと、1日当たんないのも普通にあるんでね。天井でしか当たんない。今遅れたよな。遅れの赤7いけるか。いや、赤7ゲッツ。さあ101ゲーム赤7。これちょっと写真撮りたいけど、記念撮影。来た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 。いやー、お久しぶりでございます。何年ぶりだろう。やったぞー。これでとりあえず最低でもゴッドゲーム3発いただけますんで、さあ行かせていただきます。本当はね、天国でぶっ刺したかったんだけどね。ほんで最大赤7一撃で9連する可能性があります。9連までする可能性があるんだけども、なんだ、ストックモード以下だと3発しか出てこない。その4発目以降の連チャン分はストックされちゃう。だからまあ仮に4連以上した場合はモードが高め、通常以上っていうことが分かる。で逆にこの履歴見てね、赤7の後3連で終わった後の台を打つと、もしかしたらストックが溜まってる可能性があるっつうんでね、それも立ち回りのちょっとポイントの一つとしてね、うろうろしてました。こうやって、まあ、実践データがあるわけですよね。これで連チャンが終わった後100ゲームぐらいとかで捨てられてる台
を狙ってちょっと打ってみるようにしたら、やっぱたまにあるんですよ、ポッキンポッキン雄大が。でそうやって立ち回ってるうちにガンガン勝てるようになって、あと朝一ですね、朝一前代リセットの店だと、まあ4、5台、2台ぐらい天国スタートがあったり、自然発生だとね、あと店によっては仕込んでたりもしたんで、そういう店朝行ってまずは天国モードをゲットして、で一回家帰って原稿を書いて、で昼過ぎ夕方とかに履歴を見ながら、モード高そうな台、ストック溜まってそうな台を優先的についてみて、で1000円2000円で分かるんですよ、これモード低いなとか高めだなとか。だからそれでぽいぽいもう大移動してって、で そうするとね、2、3軒回るとね、1台2台あったんですよね。それで当たるかモードが落ちるまで打つかっていうのを繰り返してたら、なんと150万負けからプラス200万ぐらい以上、300万近くに V 字回復ですよ。もうそれからもうゴッド様様です。いい音だ、バイーン。あーいいねー。あー終わってた。まあ次までは確定してるんで、はい。そうだ、最初ね、負けすぎてて、その奇数転廃の頻度でモード判別ができるって、あのライターのマリモとかねに言ったんすよ。そしたら、ちょっと負けすぎて頭おかしくなっちゃったんですか、そんな人々の目を引きたいですか、嘘をついてまでとか言われて、いや本当だってつって、でマリモ連れてね、証明したら本当だなつって、であいつも俺と同じ立ち回りを始めたら、あの野郎俺より勝ってでさらに編集部にもさ言ったんすよ、あれ演出解析してくれと、俺ホラ吹き扱いされてっから証明してくれと。で解析しぶしぶやってもらったら、やっぱりそうだったんですよね。演出モードっていうのがあって、それが内部モードと連動してると、ただズレは生じる。あ終わっちゃった。さあこっからが大事なとこです。4連すれば最大9連まで可能性が、あ弱っ、ムサコ、ムサコだって、武蔵小山か武蔵小杉か武蔵小金井かっていう論争がありますけど、あなたのムサコはどこですか。あー弱いなー、あねえな、もうこれお願いします。あーダメだ、これあの G ゾーン5ゲーム目で、凱旋とかだとバラケメ奇数転廃しないで終わったら、あのストックあるってなってたじゃないですか。初代はないですそれただの残念です。お、そう消灯もね多くなる、モード高いと。で初代ゴッドのフリーズはこのタイミング発生するときは、ウェイトが切れたとき、ウェイトが切れた時に発生するから、ここで念を送れるわけです。ウェイト中に。パオ、パオ、あ、来ねえなーみたいな。やめます。92ゲーム。あ、まだあった。まだ朝一台です。アラジンエース。はい。二代目はアラジンエース、朝一台でございます。
さあ、いきますよ。中竹さん、中竹さん、はい、なんかだいぶ調子いいんじゃねえかっていう音が聞こえてた。なんでやめとんのあれ。もう落ちました、モードが。落ちたの？すごく静かなんで。あー、なんかもしかしたら中竹さんちぎっちゃうんじゃねえかっていう予感もちょっとしてたんだが、まあまあちぎるにしてももうちょっとこう俺様に勝てそうだなぐらいの雰囲気を持たせつつ、はいはい、エンターテナーですね、さすがですね。でこれでちぎってください、はい、これも大文句がないと思って、そうですね、はい、はい、よろしくお願いします。ますおっ、まあ安い演出ですけどね、朝一なんで当たる可能性もなくはない。あ、残念。おおお、復活、復活しました。左も油断した瞬間刺さりました。完全に話してた。たった3ゲームですよ。え、マジで、あのアラジンエースのリセットマジ強いんで。あら、それで東洋があの1週間で外したんですから。1にしても1にしても出ちゃうからリセットしちゃって、そう。おお、すごい。そうなんですよ。ちょっとここで分からなくなった。頑張ってくださいよ。すごい、これも早いですからね。そう、本当どんだけリセットが甘いかっていう、本当にね、あの編集部の近くのパーラーにこれが導入されて、でまあ、初日は当然前立腺になっちゃうんで、まあ、それで出ちゃったからっつって設定1にまた、まあ、元の設定わかんないですけど1にしたらまあリセットになるじゃないですか。でそれでも出ちゃうから連日1に打ち直してた、したらまあ連日で出ちゃってもうすぐ台外してましてた、1週間ぐらいで。あ、枚数出ないんだ。125枚って3枚数上には書いてありますけども、まあワンセットそんなもんですね。上がってねっす。そしたらなんか朝一有利な台ない、やめるわ。マイナス30枚。あ、なんか横切ったよ。スイカか。あ、シングルボーナス、シングルボーナスだ、これやろう。あ、これ正解したら抽選するんだっけね。えい、お、正解した。これ正解したら 何抽選は怒られるはずでした。あの TC のもう後ろの獣王が賑やかで仕方がない、仕方がない。猪木さん頑張ってお願い。ちょっと待って、よくよく考えたら前半戦もまあ最初のコンチネンタルあれは引きではなかったですからね。でその後のあれ北斗対決引けなかったでしょ。要するに何、全然引き発揮できてねえじゃん俺。よくよく考えたら前半戦から考えたらね、大丈夫なのか俺ね。え、今まで正直自分で言うのもあれですけどね、引きだけで生きてきたような人生ですからね。うん、やばいね。もう年老いて引きももうちょっとダメになってきたか。俺から引きを抜くと何が残るっていうんだ本当に。これはいかん、これではいかん。頑張れアニカツ、そして猪木さん頑張ってください。お願いします、お願いします。これはベルだろうな。あ、ベルずれた、行くぞーか。これはどうなんだろうな、外れか。いくぞー、1、2、さっ、おう、当たった。まあボーナスだよね。ちょっとバケで、お、バケだ、よし。さあ頑張って当てるよ。いや緊張する。
いやー、闘魂注入してくんねえかな。ダダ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 ダ。さあ、行きますよー。はっ、食らってこい。はっ、ダメか。ダメだ。はあ、あっさり3スルー。やけに煽りが入るな。なんで？ただフェイクか。いやいや、チャンスもある。え、なんでリプレイでチャンスなの？これは何？降格示唆？いやでも、いや、あ、え、何これ？なんか、え、何も引いてないよ。何も引いてないよ。何も引いとらんよ。ああ、ボーナスだな。ビッグか。あら。バッバイエイ。もうボーナスじゃないんだよ。はい。あ、やっと400枚超える。さあ、ちょっともうこのビッグ5ですね、動向を見てちょっと移動してもな。だな、初志貫徹で頑張るか、闘魂引くまで。シロケン好きだな、ダブチャレ。若い方ごとにないと思いますけどね、ダブルチャレンジ、なんと地上波のテレビ CM に私出ました。マッパチで、はい、いい冷や汗かいてますかっていうことで、なんかもうずぶ濡れになる CM だったんだけど、もうね、東京の、練馬区の大泉にある、有名な撮影所で朝からもう晩までびしゃびしゃにされて夏だったんだけどね、なかなか貴重な体験をさせていただきました。はい、面白かったです。でもね、今その映像がね全然残ってないんだよね。うちにも多分ビデオあったっけな。本当ね、 YouTube 探しても出てこないしね、転がってないんですよね。誰かお持ちの方いらっしゃいましたら、ご一報ください。本当にダブチャレのね、マッパチが出てる CM、 はい、僕自身見てみたいです。あんまりテレビでもねやってるの見たことないからね。うん、あとね、ちょっと猪木さんヨタ話しましょうか。ヨタ話というかちょっと自慢話みたいになっちゃうんだけど、このまあ2代目猪木さんじゃないですか、これがリリースするにあたって実機で使われてるサウンドプラス、コラボレートっていうか、なんだ、まあ猪木をリスペクトした曲をが入ったコンピレーションアルバム、コンピレーションじゃないな、サウンドトラックアルバムを出すということになりまして、私お話いただきまして、平和さんの方から。で、まあ当時やってた、バンドで、まあ猪木さんをリスペクトした曲、まあ実機の、サウンドね、闘魂チャンスのサウンドを元にして、それをロック風に、もう割とまあヘビーなロック風にね、アレンジして、楽曲を提供させていただきました。はい、それがね、猪木打撃系サウンド、これ、ね、検索したらね、結構出てきますよ、今でも。はい、まあもちろん中古版ですけど、うん、まあもしご興味おありの方はメルカリなりアマゾンなりヤフオクなりでお買い求めください。はい、なかなかね面白いユニークな曲です。はい、聴けばわかるさ、ありがとうっていう感じでございます。はい、いやー、一回でいいからもうとにかく闘魂弾きたい。闘魂チャンスの曲を聞きたい。もうなー、もう時間もだいぶちょっと残り時間も割とタイトになってきた感じですか。まずいなー、このままねー、
前編の北斗あたりからこう全く見せ場がない私としては、このまま東京に帰るわけにはいきません。本当に。そして兄さん、ちょっとバグに埋もれたようなのやめろよ。いや俺だってそうですよ、もう剛腕を見せたいんだけどね、もう猪木さんがもう全然頑張ってくれない。え、エッジ入った？入ってないです。入ってないんだ。入ってないです。マジか。これそれは入れてもらわないと。入れなきゃ終われない。まだ話になってない。話になってない、まあ、後ろでちょっとわーわーやってますからね、重要の。そうや、そう、もうね、ちょっと圧倒されてますもん、これ。なんかまた入るのか、これ。グイグイ押されてるもん。また入るのか。もうね、もう完全持ってかれてる、持ってかれてる、なんか全て持ってかれてる気がする。今回ね、ちょっとネタ的に小冊子を、昔の小冊子を持ってきましたけども、あのね、なんで集めるようになったか理由って言いますと、これなかなか面白くて、例えばこの猛獣王の小冊子、これね、同じ題なんですけども、小冊子が2種類あるんですよ。これなんでかっていうと、初期の、導入当初に、置かれた小冊子はね、ここに誤字があったんですよね。これは AT 中の、押し順のナビの説明のところなんですけれども、左リールを狙え、中リールを狙え、右リールを狙えの説明のところで、このね、右と左が逆になっちゃってるんですよ。要は誤字、こういうね、誤字が小冊子に存在していて、それの訂正バージョンとしてこのようなね、間違ってない小冊子も再発行するみたいなね、こういうなんかね、なんていうのかな、人間味あるミスがこの頃のね、パチスロの台や小冊子にも存在していて、こういうところからなんか集めるようになっちゃいました。まあちょっとね、こういう昔の台を打つ機会がないと、こういうコレクションも紹介できなかったんで、ちょっと今回読んでいただいてありがたかったです。あ、リプレイ外して順、ここに載ってました。そう、昔の台はね、ここにね、あの遊戯説明をのシールを貼っても OK だったんですけれども、なんか今は不承認変更になっちゃうかなんかで、これもね、貼られなくなってしまいましたね。こういうのもね、なんでダメなのか理解できないですけど。レディーゴー。お、早い、ハズレゲーム数、たまたま振り分け選ばれてサクッと当たっちゃったな。よし、 OK。 さあ、そしてここであのロックバンド2人組が頑張ってる中、ちょっと伸びてないんじゃないですか。なんかね、全然連チャンしないんだけど、これストックあんのかな、不安になってきた。確かにそれはあの保証できないっすよ。そうですよね、これノーマルなの A タイプなんで、ストック溜まりづらい台なんで。そうっすよね、全然回ってないですよ。だよ、あれ怖い。機種選びは間違ってないが、ちょっとそればっかりはちょっとね、中身のことわからないんで、はい、もうちょっと打ってダメだったらもう最後に勝負かけますよ。いい、はいはい、お願いします。はい、突然来るっていうね。ただこんな展開じゃダメなんですよね。よいしょ。まあビッグなのが救い。今のね、6号機とかって出玉規制的なものがあって、爆発力ある台作りづらいってなってるんだけど、なんか子役の連チャンでボーナス AT 抽選するみたいなねやつはあるけども、外れでってあんまりないんで、なんかこの外れ連チャン AT もしくはボーナス放出みたいなゲーム性、なかなかいいアイデアだと思うんでね、すんごいイライラするし。でイライラするイコールね、感情移入してるってことでね、面白い証拠でもあるんですよ。昔の台で言ったらね、巨人の星のねリプレイ連チャンさせるやつとかね、あの台もね、自分名家だと思ってます。お、一回、二回、三回、四回、
5回まだあるのか6回。なんだこれ、多分最大8ゲーム以内とかのやつが選択された時にさすがに出るとは思う。最大18ゲームあれ続くとかないですよね多分。いやー完全に翻弄されてる面白い。自分ねこの収録の時に一つ目標が前半に言ったんですけれども、前半でね打ったダブルチャレンジの天使 HOAT をねやっぱりね消化したいんですよ。でただちょっとサマイ的に厳しいんで、天使 AT 引いたら、まあ、10倍とか確実に消化できることをやって、それ以外だったら、オール30倍をかけて、一発逆転を狙おうかなと思っております。で、後半戦になって、ハロさんとマシンガンバージョンに移動した理由っていうのは、前半終わった時に、天使の状態で、終了したんですよね。で、全体リセットをかけたらしくて、かけると、天使だったら悪魔、悪魔だったら天使になってしまうんで、ちょっとね損した状態で打つのはあれだなと思ってハローサンタに移動しました。ただ現状ね、爆裂性という意味では、お早く言ってくれた、硬い勝負をしちゃうとそこまで爆発力があるわけではないので、一応目的である天使中に AT を引くことをできたら、それ以降はもしくは悪魔 AT だったらオール30倍で消化しようかなと思います。ぶっちゃけね天使でね30倍引いたらこの収録時間で消化しきれないんですけれども、そういう問題ではなく、ちょっとね自分の目的みたいなのをちょっと優先させていただきます。お、でも外れもあったっけ。あーおろボーナス。いや前半からねこの台のボーナスは引けるし、 AT 自体も引けてはいるんで、これ設定6ではあると思います。 AT も AT 役も引けてるんで、ただ AT 役のすべてが、悪魔表示中なんで伸ばせてないと。なんかニーヤさんの縦横の連チャン止まらない状態見ると前代設定6じゃなさそうなんですよね。ボスのゴルゴ13もレギュラー後に AT ついてこなかったんで、それ考えるともしかしたら爆裂系は設定5とさらに荒くするゲーム性になってる可能性もあります。このね天使の時の AT をね見てもらいたいんですよ。すんげー可愛いんですよ、うん、もう回そう。んああお入ってたのかな、この前とかで。あの子役との同時成立はないので、よしよしっていうかビッグでボーナスが出玉増やしちゃってます。おい、ハズレもいっぱい引いちゃったの。あーもう愛おしい、こうやってやるんですよ、こうやって。ここで注目ですよ、もう。あ、チャンス、すごいことになったね、展開的に。さあ、ということで、栄えある第3回パチガブチャンピオンレトロパチスロー選手権優勝者、ドゥルー